いいですか。あと溶接材料、これもね、吸湿といいますね、湿気を吸ってしまうアメーバですね。これが非常に問題なんです。溶接材料に溶着金属といいますが、例えばここに吸湿した溶接材料やスタビを発生したワイヤー、ワイヤーというのはね、溶接棒のことです。を使用するとアークが不安定、アーク溶接ですからアークがね、火花が不安定となってスパッタっていうのはね、これは溶接の欠陥です。あとでまあ後半に用語集載ってます。大きくなってビードっていうのはね、溶接した後の出来具合はビード、外観を損なう原因となる。またこれもね、欠陥ですからブローホールとかピット、ピットというのはこう空気のちっちゃい粒がね中に入り込んでしまう。これ発生しやすく健全な溶接を期待できない。さらに水分中の水素が原因となってひび割れの、ね、血管を生じやすい。したがって、必ずですね、この湿気に対しては携帯用乾燥機で直前まで乾燥させておく。でよく試験出ますのが、この敏感なのはこの低水素系溶接棒、これがよく出ます。これはさらにね、普通の溶接棒よりもより慎重に扱う必要がある。低水素系というのはね、非常にこう湿気を帯びやすいんですね。このあたりよく出ます。それから貝先の加工、はい、これね、貝先加工、付き合わせ溶接で必ず行います。ある一定の角度をね、鋼材と鋼材をこのようにこう付き合わせて、はい、でここをですね、溶接するわけです。でその際、ここに裏当て金を当てないといい、付き合わせ溶接ができない。でこの角度、これ貝先、ちょっとね、後ろの方見てください。ちょっとね、用語の説明等になります。はい、57ページ、ね、この辺りにはさっき申し上げた溶接の用語の説明が載ってます。ここも重要ですね。でこの解析グルーブって言いますね、グルーブ。グルーブ溶接、またもののグルーブ溶接。この解析角度、これ一点ね、角度決められてる。でこのように解析を切って、ここ隙間を開けます。これをルート、ルート管理。はい。で、ちょっと戻っていただいて。うん、貝先の加工、貝先の形状は44ページです。溶接の結果に大きく影響する。原則として指定されたものを変えてはならない。この点。はい、それから45ページいきまして、組み立ては飛ばして、溶接施工、共通。はい、これ実はその下の図の5の8の3。これ有効長さ。非常にね、溶接というのは、最初スタートの時とエンドが血管が出やすいんです。十分な温度に上がらない。だから有効長さというのはその端と端をと除いた分と考えます。下にございますね、 A と B を除いた分の長さが有効点、有効長さ、ね、血管が生じやすい部分を除いた分としていると。これを覚えてくださいね。ですから、これの原理を使った、例えば今、このね、グループ溶接する場合、エンドターブっていうのは右には46ページにございますね。これがちょっと上から見て分かりにくいんですが、エンドターブはね、必ず補助具で使います。例えば、今簡単に言いますと、こういう鋼材と、ね、こういう鋼材を溶接しようとする場合、こうですね、これ板です。これ解析ね、まあ、A と B とね、これを溶接する場合です。いきなりここをやると、この辺りとこの辺りに血管が生じやすいんですね。ただどうするのか、はい、これの手前側に補助具をつけてやる。このようにですね、板を。
向こうも一緒です。エンドも一緒。このように。ちょっと絵がね、見にくいですけど、ごめんなさいね。こうなんだな。ですよね。わかります？イメージ。これがエンドタブです。で、こっから始めます。あえてこっから始めます。そうすると、この辺りは目的の位置は安定してるわけです。で、最後ね、ちょっと余分に伸ばしてやってる。だから、この辺りは安定しますね。これはだから、溶接不良、血管を除くものをエンドタブ、補助具ですね。よく出ます。で、このエンドタブは同解先、ね、これと同じ解先、同圧、厚みが一緒、ものを使ってください。これ原則です。いいですか。はい、ちょっと46ページね、エンドタブ、上から見てますから見にくいですけどね、こういう、まあ、前後、終端と下端と言いますが、始める端、終わりの端、下端と終端に設ける、まあ、補助具ね、それ5番に書いてると多いです、ね、2行目、エンドタブの材質は一般に母材、母材というのは A と B というね、鋼材そのものと同等以上とし、同圧、同解先。はい、この辺りが、ね、定番です。で、さっき、まあ、消しましたけど、その、47ページ、この点だけね、8番だけ、溶接は完全溶け込み溶接、これは、まあ、さっき言いました、貝先を切って溶け込ます溶接ですよね、完全に溶け込ましてしまう。で、これをやる場合から、必ず先ほど、裏当て菌がある場合、できません。それから裏はつり、これガウンズイングと言いますが、後でこうね、溶接で出た部分をガッとこうはつり取る、じゃ弱いところを、ね、全部取ってしまう。これをしない、これ以外には認められないということを覚えてください、ね、完全特攻溶接でこのどちらかの場合、裏当て菌をね、つけるか、もしくは、裏当て菌がない場合は裏はつりをする。はい、この辺りだけ。はい、以上ですね。はい、まあ49一部だけね、ちょっとご説明しておきましょう。外貫試験、スタッド溶接というのがありまして、外貫試験と打撃曲げ試験というのがある。これはだから溶接後、でちゃんと、まあ、溶接がね、できるかどうかを確認する試験です。外貫試験、これ全数目視。外観は目視は全数箇所目視。それから打撃曲げ試験はこの15度曲げね、曲げで、問題なければ合格とする、うん、まあ、詳しく言いませんが、打撃によって角度 15度まで曲げて十分ね、溶接が、まあ、問題がないと判断した場合は合格です。で、まあ、50ページ以降はね、またこれは用語でいろんな、先ほど申し上げた、あ、ごめんなさい、この箇所も言いますね、11番、うん、溶接後の検査で中が見えないですね、今の外観ですから、打撃を与えて曲げを打つ角度を与えて、材質に問題がないかとか、目で見て判断する、中は分かんないですね、中はね、見えない。だから何をするのか、超音波短焼試験ですね、51ページ。まあ、浸透短焼試験とか自噴短焼とか、あと放射線、それから超音波短焼試験、まあ、これ非破壊検査ですね、こういったもので中の傷がないか血管がないかを見る。はい、まあ、溶接の場合はですね、絶対に言えるのが水、雨とか風とか気温、ね、まあ、現場で行う溶接はやはりかなりね、そういう影響を受けやすいです。だから必ずその、ね、気温が5度以下ではね、溶接してはならないとかですね、決まっております。だそれ辺が血管の原因となるというのを覚えています、はい、はい、あとね、まあ、この用語が載っております。はい、54ページ以降からね、これはまあ血管の原因と対策ですが、ここまではいいです、ね、ただ見取っていただいたらいいなと思うのは溶接の用語、ね、55ページ以降ですね、56
特にあの裏当て金、さっきも言った裏当て金とかエンドタブとかですね、それから57ページ先ほど見てもらった買い先とか客帳という客帳ね、客帳というのはここにね、住みにく溶接やった場合のこの部分を客帳、あの覚えておられますか、積算のところでありましたね、客帳5ミリで、ね、考えると、あの溶接の箇所の積算でね、やりました、一部ね、あれは客帳5ミリとして、換算するっていうのがあったと思います、あの共通のところに出てました、これこの客帳です。あとクレーター、これくぼみのクレーターで、スカラップというのもね、これもちょっと覚えてください。スカラップというのは溶接が交差するところ、交差を避けるためにこれ切り欠けを設けます、これがスカラップ、例えば縦の鋼材、横の鋼材がね交わるところ、これはもうあのそこは連続できませんから、一箇所の方を切り替えてここを通す溶接、あとまあ下んとかね、あと層とかもいいかな、まあこのパスとかビート、回し溶接ね、いろいろありますけどね、あとルート、うん、あルートね、これも出てました、ルートというのはさっきのね隙間です、59ページでちょっとこれ書いてください。ルートを測るのは限界ゲージを使う、あの隙間ゲージと限界ゲージがあるんですが、限界ゲージを使います、ルート感覚、ルートの測定、そこに書いておりませんけど、これ問題出てますは、限界ゲージっていうのがあって、測るね、まあ器具です、これを使います。隙間ゲージってあったら×です、そのルートの間隔ね、これは決まっておりますんで、これを、あらかじめ測定する、あとそれ以降がね、溶接血管関係ね、いっぱいあります、オーバーラップとかね、スパッタ、ピット、こういうところですね、また価格も見ておいてください。はい、で強力ボルト、これも重要ですからいきますね。あのボルトにはですね、2種類あります、普通ボルトと強力ボルト、どう違うのか簡単に言いまして、普通のボルトというのはね、そこの階段にもありますけど、ボルトのね、ボルトのナットの締める面、まあ、締める力で固定しますよね。ところが強力ボルトはそれ以上の、まあ、締めを期待しますから、鋼材の摩擦力、うん、これを利用する、ね、鋼材との鋼材の摩擦力、これが強力ボルトです。ちょっとね、図がまずいかもしれませんが、A と B と C をね、つなげます。で通常のボルトというのは、ね、このナットとボルトですね、ボルトとナット、あとはこっちにもう一個ですね、こうか、こうですね、この力で止めてます。でハイテンションボルト、 HTB の強力ボルトはここの摩擦力ですね、鋼材と鋼材との、これをうまく利用する。だからこの摩擦力、周面摩擦力です。これが非常に大事なんですね。でこの摩擦抵抗ありますよね。これを、軸力を導入してやるっていうんですが、それによって摩擦力によって非常にこう強いね締め付けを行うわけです。でそこに大事なポイントは後ほどできますが、摩擦係数、滑り係数というのはミューっていうね、こういうまあミューありますよね。サビ面で 0.45、 この数値を覚えてくださいね、 0.45 以上なかったら、摩擦が出ないんです、うん、そういうんです、いいですか、 0.45、 これが滑り係数 0.45 以上、それから、この導入する方法にトルクコントロール法とマット回転法、2種類あります。特にあのトルクコントロール法というのはトルク値を与える、ね、トルクレンチでこう締めていくんですが、一定のね、これが有名なトルシア型の強力ボルトです。これよく出ますね、トルシア型。
でボルトにはこのギス型とトルシア型と、ね、2種類ございまして、まあ、ギス型は一般的なその下ですね、ボルトの種別1種2種3種、ね、でまあ、呼び方がその下に F10T、ね、あるいは F8T こういう呼び方します。太さですね、うん、はい、この辺りと、あと試験ではですね、そのトルシア型の方、63ページ。あのトルシア型はですね、ここにこれチップってとかありますよね。丸1番と。これがですね、こう締めていくと、しっかり締まったよという時にバーンとこう飛ぶんです。破断する。この破断することによって軸力が導入完了。っていうのが分かりますね。これがまあ特徴です、トルシア型。よく使います。非常に扱いやすいですね。こういうこと。で、ここでちょっとポイントですね。ボルトの長さですが、細かいんですが、ここは5ミリを、ね、そのトルシア型強力ボルトはボルトの頭下の座金が用いないので、同じ、締め付け長さに対してディス型よりも5ミリ短いものを使う。トルシア型はディス型より5ミリ短いんだ。いうところですね、はい。それからですね、ボルトの孔、孔というのは穴ですね。これは通常ですね、必ず工場で、穴は、ね、設けてきます、鉄骨に。そのボルトに対して何ミリ以上の穴を開けるか、2ミリです。はい、6番ですね、強力ボルトの孔。これは、建築基準法施工令で、予備強、予備径。あえて予備径というのは前にね、レディミックスでありましたよね、取引上 の, まあ、強度、予備強度といいます。同じように、これあえて予備径といいます。プラス2ミリ、まあ、一般的なね、強力ボルト。だからその下をご覧いただくと、例えば M20 の場合は22ミリです、ね。プラス2ミリ。M20 というのは予備径ですね。はい、でボルトの取り扱い、これは材料の取り扱いは、まあ、当然ね、先ほど言いましたように非常に大事なものなので必ずね、ここに書いてますように積み上げは3から5段程度にする、それから保管中、ね、異常が生じたものは使わない、まあ、あるいは検査をする、トルク係数値検査、はい、それから掘り投げない、ね、でもっとこれさらにですね、大事なのが必要な分だけ開封する、必ず鋼材関係は錆がきますので、空気中に触れますとね、だから必要な分だけ余分に開封しない、これを覚えてくださいね、よく出ますの で必ず使い終わって残ったものはもう一回ね、きれいに梱包して直しておく、そういったこともね、覚えておいてください。これ取扱い上の注意です、まあ、それが65ページですか。直前に解く、ね、包装は直前に解く、必要な量だけ開けるようにする、ここですね。最後残ったものは箱に戻す、はい、で先ほどの摩擦面の処理がやっぱり大事なんですね。ここでは摩擦面の処理をさっき見ていただいた 0.45 以上必要ですから、はい、ここの3行目、ね、接合面の滑り係数といいます、これを 0.45 以上期待している、はい、それから板、この次のフィラーという板ですね、これは間に、まあ、例えば厚さが違う場合にはめる、まあ、爪板、ね、フィラー材といいますね、フィラー板、まあ、これもね、十分係数を調べる、はい、それからミルスケールというのはね、除去、これが出ます。ミルスケールと黒皮ですね、鉄骨の表面にある黒皮は除去するんですが、このどの範囲か、雑菌外径の2倍、雑菌外径の2倍、ここは試験出ますからね、今回の小テストも出てます。それからブラストというのは、これはですね、表面をこうね、まあ表面処理ザラつかすわけですね、これサンドブラストとかショットブラストというのがあります。一般的にはですね、ショットブラスト、グリッドブラストが使われる、わざとそのね、なんて言いますか、抵抗を、ね、持たすためにこういったもので吹きつけてですね、表面をね、まあ、ざらつかす状態なんですね、要は摩擦がよく出るような状態にする、はい、ショットブラスト法1級実地で出題ね、
はい、それから先ほどのフィラーですが、これは1ミリを超えるとフィラーを入れる、3行目。板の厚さの差が1ミリ、ね、超えるとフィラーを。はい、それからですね、締める順序です、はい、順序がその右側にございまして、これは一時締め、まあ、仮締めと言いますね。でそこでですね、一回まあ軽く締めて、で、トルク位置が決まってますけど、でこれに締めて、それからマーキングというのをするんです。マーキングちょっと開けてください、68ページです、はい、これが例えば大事な、ね、作業でして、この周り、うん、例えば空回りとかね、共回り、当然これをグッとね締めるわけですよね。そうすると上の、ナットですか、あ、ボルトか、ボルトだけはねこうぐるっと回ってくれたらいいわけですよね。ところが下も一緒に回っちゃったりとか、で広い時はこのねボルトも一緒に回ってしまう、これはダメですよね。だから白色ペンキ、特には油性はダメ、先にこうね、筋をつけていきます。マーキングしてから本締めです。この順序を覚えてくださいね。仮、一時締め、マーキング、本締め。はい。まあ、大体その箇所ぐらいですね、デブとしましたら。はい、それから、まあ、検査、締め付けの検査というのがあって、今ちょっと最後ですね、9番ですか、68ページのね。ジスの攻撃ボルトの締め付け検査、これは、4番、検査数はボルト1群、まあ、1群ってね、一連のボルト、ボルトにボルト数の 10% 以上かつ1個以上ですね、このあたり、あ、それとこれも大事な点ですね、ちょっと言ってみます、今、1群という言葉がありました、はい、当然、教材で勉強しましたよね、覚えておりますか。溶接とボルト、ね、例えばですね、これ H 項こうあってですね、こうかな、まあ、上下これをねつける場合です、まあ、もしこうなった場合ですね、ちょっとおかしい感じがね、でここにプライスプレート、スプレー板を当てて、まあ、ボルトをね、こう、締めていくわけです。で、あったかもしれません。1群のボルトは必ず中央から周辺に向かって、これ、逆になってまいります。まず、力を外部に逃がしていくわけですね。方向をね、締める順序。溶接とボルトを兼用、併用する場合、ね、どちらもやる場合、溶接をしてから、ここから、ボルト、例えばここはスプライスプレートでボルト締め、ここは溶接という場合があります。このサイドは溶接。この場合は必ず溶接から先ですね。ボルト、はい、以上ですね、はい、で次にアンカーボルトね、69ページ、これは脚部です、鉄骨の足元につくアンカーボルト、細かいんですけど、ちょっと細かい絵で分かりますかね、はい、ネジ山3以上出てること。ナットで締めた後、ネジ山が3以上、ね、出てること、重要ポイント。それからアンカーボルトだけはプラス5ミリで考えてください。K、甲の K。先ほどの攻撃ボルトは2ミリでしたね。アンカーは5ミリ、プラス5ミリ。これも試験出てます。はい、あと立て方ですね、問題は。あ、それと中底、まあ、中底ならしていまして、そこをですね、これモルタル付けするんですが、非常にね、モルタルって最初にやりにくい、だから一般的な場合は後詰め、中心塗り、後方が採用される、真ん中の図です、70ページ。後で